これが私のナイトルーティーンである。ただいま。重い、水重すぎ、筆取れる。毎日の買い物で水が重すぎる。いつの間にかスリッパ履いてない。よいしょ、オッケー。いただきます。アクセサリー等は早い段階で外す。泡だらけ。おいしい。おいしい。パックの飲み物をストローで飲む。ああ。あ、最高、最高だ。ツイッター、インスタグラム、YouTube タイム。ハマっているスイーツ、何日も続けて食べがち。お風呂入んなきゃ。めんどくさい。お風呂という難関。再びツイッター、インスタグラム、YouTube タイム。ジンジャーエールとさ、ビール割って飲んだんだけど、めっちゃ美味しい。美味しかった？めっちゃ美味しかった。もうさ、お酒飲んじゃってさ、もうお風呂がめんどくさすぎて、うん、もうさっきからずっとお風呂入んなきゃって考えてんだけど、明日も早いのに、うん、全然入れない。早く入ってきなよ。本当だよ。早く入って、ゆうちゃん入った？入った。ゆうちゃん入ったなら入るわ。ありがとう。入ってくるね。うん、じゃあ入ってくる。バイバイ。ありがとう。はーい。
お友達が寝る支度終わっていると急に焦る。覚悟を決めれば行動は早い。ながらドライヤー、ながら歯磨き、見て黒い、ぐちゃぐちゃ冷たいよ、冷たいよ、冷たい、冷たい、あ、いい匂い、こう？なんか怖い。取ります。結構すごいしっとりする。うん。たまに来る女子力上がってパックとかしちゃう日。YouTube 見ながらの寝落ちは最高の瞬間。やばい、4時だ。4時でしょ？さっき1時間昼寝したから1時間で、今30分寝たから1時間半寝てるから、あと1、2、3、あ、5時間寝れる。途中で寝た時間も含めて睡眠時間の合計を計算。よいしょ、ベッドに移動して寝よう。おやすみなさい。ふう、わ、おやすみ、うん、これが私のナイトルーティーン。